はい、こんにちは、純米酒専門屋田新宿三丁目店の西明です。今日もよろしくお願いします。本日は、福井県、勝山のお酒ですね。今の時期ですとちょっと雪が溶け始めた、ね、時期ですけども、福井県の一本木久保本店の電信を本日はご案内いたします。はい、こちらです。伝える心と、書きまして、こちらで電信と読みますね。遠くから見るとちょっと遥かっていう字にもねちょっと見えるんですけども、こちらで電信ですね。地元では一本木という銘柄で、よく知られている銘柄なんですけども、福井県では一番大きい蔵元さんです。はい、ね、CM なんかもよく流れてますけども、勝山という、永平寺の近くですね、恐竜とかで有名だったりしますけども、そちらの、山深いところの、名酒です。でこちらは純米大吟醸の、凛というタイプになるんですけども、こちらをご覧いただくと、はい、純米大吟醸ですね。使っているお米は越の雫という、福井県の酒米なんですが、こちらは500万石に代わるですね、福井県のオリジナルの酒米を作ろうということで、生み出されたあの深山錦系統のお米です。こちらを磨いて純米大吟醸に仕上げておりますけども、非常に上品です。香りは、ちょっとこう桃のような、香りもあります。果実感を感じますね。で、口当たりは非常にこうとろっとした優しい甘み、非常に上品です。で、後口がですね、とてもこうキレがいいんですね。後口だけ見ると、あ、なんかこう辛いなというふうな、こうすっきりとしたキレを合わせ持ったお酒です。ですので始まり甘く、後口こうキレが良いということで、こう思わずですねスイスイと飲んでしまう、そんなお酒なんですけども、私一本木の蔵元さん非常に好きでですね、お酒どれ飲んでも、あ、このお酒はこういうお酒を作りたいんだなということが伝わってくるんですね。ぼんやりしたところがない、そんなところがですね、私は非常に、好きな理由としてね、思っております。電信をきっかけに日本酒を、好きになるという方もとても多いです。弊社の取締役の、女性がいるんですけども、彼女もこちらの電信を機にですね、ちょっと日本酒が飲めるようになったということで、福井県というと、ボンですとか黒龍とか、非常に名酒の多いところなんですが、こちらの電信もですね、負けず劣らず、非常にいいお酒ですので、ぜひ一度、ご賞味いただければと思います。はい、じゃあそれでは、今日は福井県一本木久保本店の、電信のご案内でした。ご視聴ありがとうございました。